今日頑張るぞ。そんだけ楽しいものなんかっていうものを知っていただけるよう。どこ行くんでしょうか。楽しみです。助手席は怖かったらしいです。2010年3月、もっと誰にでも参加できるモータースポーツを、それがこの TDR です。大人も子供も楽しめる遊ぼうをコンセプトとしたラリー。果たしてその3日間は本当に遊ぼうだったのか、楽しかったのか。フューチャーではその TDR2010 の模様を激しくレポートします。さあ、いよいよ新しいイベント TDR3Days が始まります。この大会、実はラリーです。ちょっと参加者リストを見せていただいたんですが、なんと3歳のちっちゃな子供たちから篠塚さんらプロのドライバーまでの名前がずらりです。一体このイベントって何？これまでいくつかのラリーを取材した私も何がどうなるのか想像もつきません。それでも私は篠塚さんを迎えに新大阪駅までやってきました。今回は篠塚さんに密着してお話を進めることにしました。河内長野にあるプラザ坂下というとても有名なオフロードコースだそうです。篠塚さんとそこに着くと、もうすっかり準備も整っていました。そしてあの菅原さんや尾上さんたちもすでに到着しています。これが篠塚さんたちがラリーで乗るジムニーです。でもこれって K4 ですよね。ラリーに K4 って意外な感じがします。でも私はラリーモンゴリアで戦うジムニーを見てきてますから驚きません。バイク危ないから朝早いでしょ。篠塚さん、菅原さんたちととても楽しそうです。朝からとってもいいお天気です。バイクでやってきた参加者たちも続々と到着です。篠塚さんもホテルからやってきました。飲みすぎてないですか？ダメですよ。え、ダメなんですか？プライベートは。ね、お名前。何年生ですか？3年生。バックがダメですね。そんなバカな。本当。バックついてないもんです。風がしか。じゃあもしかしたら玉切れたかな？昨日元気よく走りすぎちゃって。バイクの方が真後ろに来てる。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、誰で来ました？チンス。名前はチンス。中島さんと篠塚さんの姿が見えないと思ったら、いました、いました。KTM のブースでバイクにまたがっています。頑張ります、頑張ります。300キロだから2日目の分は明日やるの。水曜お待ち。今日走るコースはどうだったの？はい、今日頑張るぞ。今日やらなきゃならないで、特にこの総合で 26.60 という距離は皆さんの車やバイクでぴったり合うものではないと思います。これは頭に入れておいてください。例えばここの 26.60 ポイントのところで、皆さんの車が28キロに出てしまうというのは、皆さんの車は、常に少し多めに出ると。こちらは今日の人気イベントの一つ、アピオジムニーの体験試乗です。赤いジムニーは今年のラリーモンゴリア用の尾上さんのマシンです。そして白いアピオコンプリートジムニーは篠塚さんがドライブします。楽しかったですね。もう前が見えこれが。そして今日は誰でもこの助手席に乗ってこのオフロードコースを走ることができるんです。あっと、篠塚さんなんてジャンプしてます。これがコンプリートカーとしてアピオから市販されているんです。
ちょっと興味ありですよね。いくらするんでしょうか。こちらはフューチャーのステッカーの貼られたジムニー1300です。このマシンは2台用意されていて、自由に運転することができるんだそうです。そして午後からはこのマシンを使ったタイムアタックが行われます。ちょっと乗って慣れてた方がいいかも。篠塚さんの助手席に乗ってとっても弾けてるのは、ひょっとして山村玲子さんで、いかがでしたか。最高でした。こちらは松下時子さんです。スピードがすごいんだけど、中ですごく安定してるんですよ。私はその憧れの山村玲子さんの横に乗せてもらうことに。斜めになりながらみんな乗ってきました。あ、行け行け。あー、楽しい楽しい楽しい面白い。バッチリですか。いいね。いいでしょ。スピードにやっぱりこう命をかけてるふうな危険な感じがします。危険な匂い。なかなか普段体験できないので、いい体験させていただきました。いや、楽しかったです。振動がすごくて乗り心地も良かったです。はい、楽しかったです。助手席は怖かったらしいです。乗せてもらった時は安定感があって怖くなかったです。こちらはミニモトクロスのコースです。ちびっ子たちがミニモトクロスバイクに乗っています。バイクに初めて乗る子どもたち、いや、それにしても楽しそうです。重いか。この子はロープがこれでロープ。神様に感謝してたんですけど、この風、そうですね、この3日間を通じてラリーのちょっと楽しい部分だけをたくさん凝縮して、どんだけ楽しいものなのかっていうものを知っていただけるよう、いろいろと工夫をしております。皆さんと一緒に走りますので、楽しくですね、この3日間過ごしていただければというふうに思っております。この風もさっき言ったラリーの楽しさの一つだと思います。ライブ計測をします。全員に基本的にゼッケンごとに乗っていただくという形になります。さあ、いよいよスペシャルステージが始まりました。 SS1 はなんとあのジムニーでアタック、しかも全員に義務付けられます。もちろん自動車で参加の方は誰か一人乗ればいいんです。安全のためナビシートにはアピオのスタッフが同乗しています。それにしても皆さん早い早い、何コースをものともせずにガンガン走ります。でもほとんどの人がオフロード走行初体験、とてもそんな風には見えないんですけど。もっとアクセル踏んで車壊れるぐらい踏んどきゃよかったな。いや、面白かったです、ね、お買い上げ。お買い上げはお買い上げしようかな。これはもう頼んで、あ、今からもうコンプリートマシンを大出しとかないと。200万。さて、こちらは SS2 です。
こちらではまた全員がミニモトクロッサーに乗ってタイムアタックです。絶対無理という方のためには2人のピンチライダーを用意したんですが、こちらが全くオーダーゼロ、つまり参加者全員がミニモトでアタックするということになりました。おやおや、これはプログラムにないイベントが始まりましたね。参加者を3チームに分けてリレーをしようというものです。スタートにはアピオの河野社長、その向こうにはピオコ隊の河合さん。気合が入ります。河野社長激しくクラッシュ。大丈夫でしょうか。河合さんに大きく水をあけられてしまいました。2番手のライダーは前を行く小さな女の子を抜かないというジェントルなライダー。こうしたイベントでこそ見える面白い風景です。アヘッドの若林さんも転倒。トップを独走中の山村玲子さんチーム。アンカーの玲子さんはなんとバイクを押して一周することに。最後は抜かれそうになったものですから、ちょこんとバイクに乗って優勝。なんだか玲子さん楽しそう。ゼッケン15番の菅原さんも追い上げてゴール。音楽劇団てんてこさんに演奏をしていただきます。上に変身してしまいました。ラリーのビバークの夜は嵐のような風とともに吹けていきました。さて、ワクワクドッキリなラリーのスタートです。どんな珍道中になることでしょう。5号湾岸線の方に出ます。頑張ります。スタートですね、はい、どこ行くんでしょうか。楽しみです。緊張します。頑張ります。なんとかゴールまでたどり着きたいと思います。ちゃんと押し切ってんだよね。ちゃんとやらないとダメだよ。いや、ちょっとわざと間違えて楽しんでいきます。はい、行こう。ちゃんと取れる。待ってくるだけね。ゼッケン50のジムニーは免許取り立て1週間のドライバー。いいんですよ、これで。ゆっくり観光ですか。そうですね。波は女の子はいいですね。そうですね。失礼します。 そうですねしか言えない人あ、見たくない。やめてください。さあ、私たちもスタートです。今回は篠塚さんの車に乗り込んだんですが、あれ、ドライバーは中島さん。篠塚さんはナビゲーターですか。これは大丈夫でしょうか。私も地図を見た方がいいのかも。じゃあ、
使いやすくできてるね。うん。ナビ。ね。うん。100メートルあれは十分です、ね。うん、対応できる。今回のルート設定はこだわっています。戦国時代の末期、織田や豊臣が天下を統一する道すがらなどを表現したいんだそうです。そこで今日のコースはお城を回ります。私がこの川の治水を願って始めたのが。大和版まずやってきたのは大阪城です。桜もちらほらと咲いてもうすぐお花見ですね。少しだけ高速道路で移動して西宮で降りました。ここはあの一番福のかけっこで有名な西宮神社です。みんな順調に通過していきます。これ珍しいね。珍しいでしょ、ね、なんだい、何と読むかい。読めませんねこれ。今日の一番目のチェックポイントは三木城にありました。ナビの篠塚さんはチェックカードを提出に行きます。菅原さんもバイクで到着してますね。天使がね、結構なんか難しいとこあるね、街の中でね。すぐ曲がってすぐ。そして三木城跡を見学に行きます。かつて羽柴秀吉に厳しい兵糧攻めにあった三木城主別所長春、その首塚がありました。歴史は多くのことを語りかけています。興味を持ちさえすれば驚くばかりの歴史遺産が目の前にたくさんあるのです。さあ次はどこに行くのでしょう。鱗の家って看板じゃないんだよ。鱗の印がついてるようなうちだ。おっしゃ、真面目にやれよな。今何キロぐらいしてんだって。3分の1。3分の1。超3分の1だ。だからね、全く9時間以上か10時間かかる。大変だよ、これ。これ大変だ。大丈夫よ。こんな右。こちらは世界遺産姫路城です。戦国時代末期には羽柴秀吉の居城となったのもここです。美しい姿はこの後工事のため4月以降2014年までその姿を見ることができません。よかったですね、 DDR で見ておくことができました。そして隣にあるのが姫路市立美術館です。美しい赤レンガで明治末期に建てられた旧陸軍第10師団の建物だったところです。ラリー中は時間がなかったのですが、ぜひまた来たいところですね。いつの間にかラリーは山あいの田舎道を走ります。本当にゆったりした気分で幸せな感じです。後ろにはチームアヘッドの若林山村ペアです。真っ白いジムになんかラリーカーって感じで迫力がありますよね。前を行くのは真っ赤なランサーエボリューションなんて思ってたら CP2 に到着しました。なんとこのチェックポイントは山の上にあるのだそうです。歩いて登らなければなりません。
まだ遠いから。いやいや、もうすぐだ。もうすぐ。これが早いじゃん。いや、よかった、雨降ってなくて。やっちゃい、やっちゃい。走らなきゃね。お疲れ様です。ちょっとです。山頂に到着です。すごいね、これ。篠塚さんはこの光月城に感激しています。こんなところに城。ここも歴史の舞台でした。すごいと思うよ、これ。交通護衛のやっぱりほら要所だったんだ、これ。はい、早朝お疲れ様です。楽しい。楽しい。うん。子供のマップ。うん、いっぱい見てる。お絵かきもしてる。お絵かきはしてる。初心者マークがついてますけども。初心者です。1週間経ってない。1週間経ってない。いや、でも楽しいからいいです。行ってきまーす。はい。はい、頑張ってください。道すがらの温泉では何やらお祭りの真っ最中です。でも先を急ぐことにします。古い街道を抜け、歴史と文化が深く刻まれたこの吉備の道はとても印象的なものとなりました。ドライビングも最高に楽しい中国地方の旅、バイクで参加した皆さんも大満足のようです。篠塚さんもすっかりナビゲーションに慣れてきています。小町図を追って走っていると吉備津彦神社にやってきました。早速参拝に。お、ここでも山村玲子さん。それにしてもよく会いますね。何のお願いをしたんでしょうね、玲子さん。花栗塚ってのあるぞ。花栗これ。花栗。吉備津彦神社のすぐ隣に吉備津神社があります。吉備津彦と吉備津、何が違うんでしょうか。なんで下向いてんだろう。いや、うなだれてんだよ、もう。え、うなだれてる。うなだれてる。下向かなくてもいいな。篠塚さんたちはきび団子を食べに茶店に入っていきます。やわらか、おいしい。これでは全くの旅番組になっちゃいます。先を急ぎますよ。ということで再び走り始めました。すると何やら大きな鳥居を発見。小町図によると間もなく CP3 です。最上稲荷。今日の歴史遺産を巡る旅じゃなかった。ラリー1日目のハイライトはこの CP3 高松城です。今朝の三木城は秀吉の兵糧攻め、そしてここ高松城は世にも有名な水攻めだそうです。走ってます。あ、一個山を降りてるところで桜がなんか、桜かなんかピンク色の花が咲いてました。綺麗な花が咲いてました。頑張ってます。うん、疲れたっていうよりもスパルタだなあの山登るやきつかった。自分だよね。どうにか順調です。まあとにかく今日の工程は織田の中国攻め、
受けて立つ毛利の戦いの跡をたどります。ラリーなのになんと素敵なルートなんでしょう。これには大人も大喜び、子供たちにも人気です。城主清水宗春の首塚も悲しげです。じゃあみんな水攻めでどういう、何もなかったか、そのまんまのなんだね、これ多分。やっぱりすごいね、やることが違うね、やることが違う。あの山の上から見て、うん、こう川が見えて、うん、なんかこれはあの川を見て全部水攻めしないと、まあ、一番いい。そっくり城だけがぽっかり浮かんでるだけだってよ。そりゃあれだね、それはもうどうしようもないね。どうしようもない。さあ1日目ゴールしました。すごい面白かったよね、道。あ、よくあんないいルートを探してくれたね。探されましたね。ドライブなんだけど、ね、あーみたいな感じだね。結構あったよねみたいな。なんで楽しかったね。大変でした。なんかミスコースしてお腹もペコペコ。早速ラリーのビバークのようなケータリングキッチンを覗きに行くと、カレーです。みんな並んで食事を受け取ります。これってラリーと同じですよね。ここでビルがあっていいんだけどね。まあそれではおやすみなさい。ラリー2日目、つまり3日間の TDR の最終日です。なんと気温はマイナス2度。それでもバイクの方たちは元気です。氷点下2度でしたね。いつも慣れてるから大丈夫ですけど、今日は無事につければいいですね。はい、元気です。ハイテンション。今日もよろしく。子供たちは少し寝不足気味のようですね。おはようございます。おはようございます。おはよう。おはよう。マイナス2度本当の天気予選楽しい。楽しくて使いこなしてドライバーに怒られたりしてないですか。何間違ってない、してない。優柔なもんですよ。優柔はもう楽なもんですよ。慣れたもんですから。何言ってんだ。これだもん。朝のブリーフィング、なんだかラリーと同じような緊張感が漂っています。ナビゲーターの篠塚さんも真剣です。さあいよいよ2日目のスタートです。目指すは350キロの彼方、秋の高田サーキットと振る舞われる広島風お好み焼き。でもその前に中海や日の岬のチェックポイントを無事に通過しなければなりません。尾崎さんのナビワンちゃんです。ナビはどうですか。まあそれにしても車はありとあらゆる車種がエントリーしていて面白いですね。はい、いってらっしゃい。はい、行きます。あ、切れてる。河野社長、エンストしてますよ。本当にわざとなんですか。さあ私たちもスタートです。ドライバーは今日も中島さん、御年71歳、元気いっぱいです。そしてナビゲーターは篠塚健次郎。今日も珍道中の始まりです。朝早いんだよね。早いんで出始めるとき、こう打つのがね、やっぱり疲れてきちゃってね、午後になるとみんなで溶剤歌になってきてるのわかるよ。こちらはツラーテックの河合さんです。寒いですね。
河合さんの会社もこの TDR にご協賛いただいています。マップホルダーを貸し出してくれています。あの人は速く走るのが好きな人だなって言ったんだよ。もっとくんもっとくん追い越されちゃってなんで後ろから守るんだ逃げるんだもん両方の話聞かないとわからないってことこちらは高速の上から眺めた蒜山。3つの山が連なっています。雪もたっぷりありそうです。こちらは大山です。ほうき富士とも呼ばれる美しい山です。でも笠雲がかかっています。お天気は大丈夫そうですね。綺麗だった。わかります。あのトンネル抜けて、ファーッ。そうですね、ちょうど。もうなんでこの道選んだのかしらっていうぐらいいい道ばっかり。素晴らしいです。楽しいね。スピードじゃないね。うん、そうよね。うん、やっぱりね。うん、山陰地方って寒いんだよね、結構ね。なんかこう、西の方だから暖かいような気がするんだけどさ、寒いんだよね。ちょっと心配なの、そのバイク。島だね。ええ、いいですよ。のどかで。しじみが確かここ。しじみ汁でも後で食べて。もう後ろ姿ドライバー結構早い。疲れ果てたよ。今日のこれがなければ来なかったやつ。毎日動いてた。この後日本海にドーンと抜けていく。楽しみです。はい。いろいろ調整しながら、はい、かなりいい体験ができたと思います。快適なドライブは続きます。中海から次は宍道湖に向かいます。日本のシジミの9割はここで取れるんだそうです。誰かがシジミ湖と間違えていたのもうなずけます。トンネルを抜けるとまた違う世界が広がります。そう、日本海です。篠塚さんもなんか変です。そういうほどに楽しいドライビングが続きます。こちらは日野岬。灯台と海猫で有名なところだそうです。やっぱり美人を疲れたな。観光気分全開の中島さんと篠塚さんは、そうです、ここでは出雲そばです。いや、どこに行っても必ず名物をゲットする腕前はさすがです。そしてお腹もいっぱいに。
次は海猫生息地の文島を見に行くことに。います、います。海猫です。うわー、高いところに暗くなった。それをひなにやろうと思うと、そこのところで、ね、海猫が来て取っちゃう。ならすごいよ。さあ、出雲大社です。こんな時は必ず山村玲子さんたちが現れるはずですが、歩くことしばし。ほら、やっぱりいました。スサノオノミコトと記念撮影です。え、大国主のミコト。両方とも、両方ともやっぱりこっちの方、大国、大国やったね。篠塚さん、旅じゃなくてラリーを大満喫です。こんなにのんびりする時間ってひょっとしたらなかったのかもしれませんね。さあ、あとはゴールを目指すばかりです。安芸高田サーキットとお好み焼き、急げジムニー。中島さん、いかがでしたか？いや、面白かった。結構ね、初めちょっとほら、大阪で混んでたけども、イベントも面白いし、あちこち回れるのは知らない人が多いんじゃないかな、ああいうところは。なかなか行きにくいところがあったんで、ちょっと、旅が多いんだけども、行かなかったところもいくつかあったんで、これは面白かったな、そういうわけですよ。篠塚さん、2日間にわたってね、ちょっとびっくりしたんですけど、6軒多分通ったでしょ。で結局600キロ、70キロ近く走って、結構ね、中身が濃かったですね。ずいぶんなんかあっちこっち、名所旧跡はなんかすごいいっぱい走ったしね。あんなにこう今一般道路走るってあんまりないから、そういう意味ではね、すごく楽しかったしね。焦らなくていいからすごく楽しいし、参加してる人もね、すごくなんか楽しそうで、だからこういうイベントがいっぱいできればね、みんな楽しく安全になんかこう車、やっぱりね、なんか楽しむにはね、やっぱり道具が必要だと思うんですよね。で車ってね、わざわざ買わなくても、まあ大体の家にはあるわけだから、だからその車を使って、まあ、別にどんな車でもいいわけで、そういう意味ではね、本当に楽しめる手軽なイベントとしてはいいかななんて思いましたね。だからどんどんこういうのがね、広まってくれるといいなと思うんで、これからなんか協力できることがあったらね、どんどん協力していきたいなというふうに思いました。サーキットも貸し切りですから、みんな走り放題です。気の抜けた走りっていうのが楽しかったです。でもめっちゃ大変だったけど楽しかったです。色とりどりでバイクで始まって最後のこれでしょ。こんないろいろね、3日間でとっても面白いね。何の不喧嘩することなく終われてよかったですけど、最後寝てましたけど。楽しみました。楽しい2日間でした。ありがとうございました。
2回目3回目続けていくので、みんな出てください。